はい、ありがとうございます。そうしましたらこちら受付表です。空いてるお席ご利用ください。ありがとうございます。ありがとうございます。ご来場ありがとうございます。簡単にご見学のご説明させていただきます。この場所がログハウス木の家展開しているベスというブランドの単独の展示場でログウェイと言います。見学に関しては特にスタッフの付き添いありませんので、ぜひ今日はログハウスの住人になった気分でゆっくりお過ごしください。また見学終わりましたらこちらでお待ちしております。ではいってらっしゃい。ありがとうございます。
は
I hear a car horn outside my window. I hear the screen door squeak. My baby walks in, says, get up of that pillow. Daylight's burning as we speak.